先月31日に諫早市のキキツカントリークラブで開かれた長崎大道聖火杯第10回 NCC ジュニアゴルフ選手権大会。新型コロナウイルスの感染拡大対策のため、来場者全員に手や指の消毒と体温検査が行われる中、小学2年生から高校3年生まで31人が出場しました。年代と男女別に8つの部門で争われた大会。出場したジュニアゴルファーはプロを目指す選手からゴルフを始めたばかりの選手まで様々、それぞれの目標に向かって日々の練習の成果を披露しました。最年少は小学2年生のヒル・キョウヘイ・ウィリアム君。カナダ人のお父さんと日本人のお母さんが共にゴルフ好きという影響を受け、3歳からゴルフスクールに通っています。この大会初参加のウィリアム君、慣れないコースに少々手こずる場面もありました。悲しいです。どうして？さっきの穴が打って上手じゃなかったから。それでも9ホールを53のスコアで回り、小学生男子低学年の部で優勝しました。楽しかったです。日々の練習の、ね、積み重ねが大会で出せると思うので、毎回練習するために頑張ってほしいです。 Very happy, ね? Very happy. Just keep practicing. Yes. He can be a nice player and also a gentleman. 将来期待のジュニアゴルファーは大会2連覇を狙った小学3年生の女の子、星名咲ちゃん。咲ちゃんは2月に行われた世界ジュニアゴルフ九州沖縄予選の7、8歳の部で優勝した九州チャンピオンです。新型コロナウイルスの影響で世界大会出場につながる西日本決勝大会が中止になり、その悔しさをこの大会にぶつけました。前半は本来の調子が出ませんでしたが、後半は連続パーを奪うなど、小学3年生ながら大人顔負けのプレーを見せた咲ちゃん。9ホールを48で回り2連覇達成です。次の大会ほとんど全部優勝したいです。妹に負けじと頑張ったのが咲ちゃんの2歳年上のお兄ちゃん翔太くん。3回目の出場となったお兄ちゃんは18ホールを86で回り初優勝。妹とのアベック優勝に喜びを隠しませんでした。去年は妹だけ優勝で、すごく悔しかったんですけど、今年は兄弟揃って優勝だったので、さらに嬉しいです。せーの、優勝したぞ。そして男子プロトーナメントの KBC オーガスタ出場につながる高校生男子の部、1アンダーで回り優勝したのは長崎日大高校3年の杉崎優斗選手でした。杉崎選手は小学3年生の時の第1回大会から出場していて、10回目の挑戦で嬉しい初優勝。 KBC オーガスタ出場権をかけた2次予選KAB ジュニアゴルフ大会に挑みます。やっぱりこの大会で優勝したらつながるってことだったので、それをモチベーションに頑張りました。ベストを尽くして優勝できるように頑張ります。長崎大道聖火杯 NCC ジュニアゴルフ選手権の模様は今月25日土曜日午前11時から NCC で放送します。